西比町は、長崎県の西園木半島北部にあった町、西園木郡に属した。2005年4月1日には、大瀬戸町、西海町、大島町、咲都町と合併して、再開市となり、自治体としては消滅した。西園木半島の北東端に位置する。東岸を大村湾に面し、北岸を井の浦瀬戸に接する。井の浦瀬戸を挟んで対岸にある。 佐世保市の春尾島との間には再開橋が架かる。大村湾の海域には多数の島々が点在する。かつてはテーマパークブームの走りであるハウステンボスグループが経営していた長崎オランダ村があったが2001年に閉園した。2005年3月19日には食をテーマにした商業施設キャスビレッジとして再オープンしたが、 同年10月3日に経営破綻した佐藤行政区域とする大技は設置していない亀竹村時代は亀浦下竹のに大技を設置していたが製品村発足と同時に廃止された大技の区域の詳細は亀竹村地名を参照大串村は1889年の町村制施行時に合併を行っていないため大技はなし超域に 鉄道施設は存在しない。最寄りとなるのは佐世保市にある廃棄駅内市はハウステンボス駅。農産物ではみかん、スイカなどが生産される。また波静かな大村湾に面しており、生コや、牡蠣、真珠なども生産されている。ありがとうございます。